アイカチャンネル。はい、こんばんは、アイカです。今日も皆さんお疲れ様でした。というわけで今からメイクオフしてスキンケアしていきたいと思います。私はスキンケアアイテムは一つのカテゴリーのものでもいろんな種類揃えておいて、その日の気分で使い分けをしているんですけども、先日アイハーブの動画をアップしたかと思うんですが、その時に購入したシートマスクをね、今回は使ってみたいなと思います。ブランドがですね、イニスフリー、メディヒール、そしてリーダースのね、3つのブランドのシートマスクを注文していたと思うんですが、どれ使おうかなと思ってツイッターでちょっとアンケートを取ってみました。そしたら結果がこんな感じで、メディヒールを使ってほしいという方が多かったので、今回はメディヒールのシートマスクを使おうと思います。で、ブルーのシートマスクは今まで使ったことがあるので、これのねどちらか使おうと思ったんですけど、コラーゲンの方がハリ感みたいな感じで感触が分かりやすいかなと思ったので、今日はこっちにしてみたいと思います。じゃあ早速メイクオフからしていきましょう。ヘアバンドは今日はジェラピケです。はい、ヘアバンド装着しました。今日ですね、使うクレンジングはこちらです。アウェイクのハロークリーンダブルクレンジングジェリーです。これはアウェイクの超有名なミネラルホットクレンズの後継品になります。で、今日どうしてこれを使うかというと、こちらダブル洗顔不要なので、洗顔フォームを別で使わずにクレンジングと洗顔をこのジェルだけでね済ませられるので、こちら使ってみたいと思います。いつもだと家帰ってメイクだけこれでオフしても、お風呂の中で頭とか洗った後に最後洗顔は別でやるんですが、もう今日はこれだけ使います。これってあんまり動画で紹介してこなかったかなと思うんですが、もうね残りこれくらいだと思います。で、前のミネラルホットクレンズと、パッケージもめちゃくちゃ変わったんですが、中も使用感結構変わってて、前のもうつけた後ちょっとお肌がポカポカするなっていう感じがあったんですが、今回のこっちの方がめちゃくちゃポカポカします。というかもうなんか暑いくらい、それが私逆に真夏に使うと気持ちいいなと思って結構使っていました。出すとこんな感じ、すっごいオレンジで結構粘いので、すごいでしょ。顔の上にていきます。で、これだと垂れないから、動画で喋りながらゆっくり、垂れないからとか言ってたのに垂らしちゃったまあいいや、ね、紹介しながらこうねメイクオフできるかなというのもあって、今日はこれを使っています。あったかい顔が。これのね特徴として、口に入るとめちゃくちゃ甘いです。で、目に入るとこれもすっごく痛いので、なので目周りは洗い流す時にもうその場でなじませようと思います。さっきね手の上でこうやった時すごい粘かったと思うんですけど、肌になじませるとほらスルスルなんですよ。すぐにこうオイル状に変わるというか、なので変にこう肌の上で突っかかったりする感じがないので、その点も使いやすいかなと思います。あ、ちょっと口に入って甘い早く洗い流さないと。そして顔はめっちゃ熱いです。まあ、一応なじませたらこんな感じです。若干顔色がオレンジ寄りになってる。じゃあこれね洗い流していきます。はい、メイクオフしてきました。で、本来であればここでですねナリスアップのネイチャーホンクを使うんですけれども、こちら先日ね使い切り動画で紹介したと思うんですが、実はねちゃんと次のをポチってたんですが、それポチったのがアットコスメショッピングでいろいろまとめて買ったんですよ。で、私のチェックミスなんですけど、あのサイトって一つでも納期かかるものがあると、それがね入荷してから全部まとめて発送になっちゃって、なんかすぐいつもだったら出荷通知来るのに来ないなと思って見てたら、今回注文したやつの中に1個なんか取り寄せなのかな、なんか多分アットコスメショッピングが在庫持ってなくて発送までに1週間ぐらいかかるやつが入ってた関係でね、まだ届いてないんですよね。なので今日はもう拭き取りなしでいきなりねこちらのエステダムのオーセレとも言えないエステダムのオーセリュレールモイスチャー、これを使いたいと思います。ミストって霧って意味だったんだなって再認識できるような使用感です。
はい、じゃあね、シートマスクを使う時の私のスキンケアの順番なんですが、洗顔、拭き取り、化粧水したらこれだけは絶対使っておきたいっていう美容液をつけてからシートマスクっていう順番にしています。なので今日はこれが化粧水なので、次にコーラのホワイトショットですね。今日もめちゃくちゃ暑かったけど外出たのでこれをたっぷりつけていきたいと思います。そう、今日ね、肌チェッカーまた持ってきて数値測定したら面白いなと思ったのに家に置いてきちゃったんです。最近は朝測るっていうスタイルにちょっと落ち着きつつあります。で、すっぴんだとやっぱり水分値がまあ平均からちょっと高めぐらいで、油分少なめの張りが普通ぐらいが私の普段のコンディションなんだなっていうのが分かってきています。じゃあシートマスク、こちらね、開けていきたいと思います。私青いのしかね使ったことないからこれは初めてなんですよ。なんかシート自体は特にブルーのやつと違いなさそうな感じですね。あ、本当だ。なんかね、袋にメディフィールのロゴをね入れてるよみたいに書いてて、ちゃんと型押しで入ってます。へえ、なんだろう、本物をこう見分けるみたいな感じなのかな。あ、やっぱり気持ちいい、安定の使用感ですね。どうだろう、でも使ってる感じは特にあのブルーのやつと違いは感じないですね。同じぐらいしっとりしてるし、美容液のとろみ具合もまあ同じかなっていう感じで、匂いも特に変わった匂いがしたりとかっていうことはないです。で、今回使わなかったこっちが T3 なんですけども、イニスフリーでも T3 の香りのやつ私買ってて、それはねもう使ったんですよ。イニスフリーのもこのメディヒードのにちょっと美容液の感じは似てるなと思いました。ちなみにこのパッケージの説明によると10分から20分置いて使うそうです。20分で結構長いですよね。じゃあこのまま置いていきたいと思うんですけども、忘れないうちに、もうオフしちゃったんですが今日のメイクだけ紹介しておこうと思います。アイシャドウは限定品なんですけども、パックのデリケートドリフトと下まぶたにオピュのシングルアイシャドウの15番を使っていました。で、リップは久しぶりに、これもオピュですね、ウォーターティントリップの CR02 番を使っていました。じゃあちょっとこのまま放置します。じゃあしばらく置いたので剥がしていきたいと思います。やっぱりね、メディフィールのシートマスク気持ちいいです。今暑くて部屋冷房ガンガンにしてるんですけど、ひんやりとしたこう空気がふわって顔に当たることでシートマスクもずっとこうひんやりしてたんですよね。なんかそれがすごく肌に心地いいんですけど、そういう冷房とかによって乾燥したりとかもなくって、最初につけた状態の時のしっとり感をマスク自体がね保ってくれてたので、めちゃくちゃ快適というか気持ちよくね時間を過ごすことができました。なのでちょっとね名残惜しいんですけど剥がします。シートマスクなので10分くらい貼ってると大抵ね顔色がちょっと白く見えるんですけども、こう保湿系のやつってしっかり水分入ったなって感じで、でもお肌は柔らかかったりするものもあるんですが、これはやっぱコラーゲンだからかな、若干ちょっとプリッとした感じがあるような気がしないでもないような感触です。うん、でもどうだろう、ブルーと違うかって言われるとちょっと違いはあんまりわかんないですね。アイハブではこちら販売中止になってましたけど、まあまあなかったらなかったで買いやすい青色のやつでもいいかなっていうような使い心地でした。はい、じゃあこれでね美容液シートマスクまで終わったので、次乳液つけていきたいと思うんですけども、ポーラ BA のトライアルサイズはですね、もうクリーム以外使い切ってしまったので今は夜こちら使っています。エピステームのステラサイエンスエマルジョンです。これジャーに入ってて見るからにクリームって感じなんですけど、一応カテゴリー的には乳液になっています。これ開けてね、まあ、中のこのテクスチャーを見ていただいたらわかると思うんですけど、まあ、ちょっとこういう固めのクリームみたいになってて、 SK2 の赤色の乳液が多分こういうジャータイプだと思うんですが、あんな感じをイメージしてもらえばいいと思います。で、これはなぜ夜用にしているかというと、朝私あのスックの乳液とクリームが一緒になってるこういう細長いグリーンのやつ、あれを使ってるのでこちらは夜用にしています。うん、これね香りがねエピステームの香りなんですよ。エピステームの香りって何って感じですけど、すごいいい香りでスキンケアの香りって感じなんですけど、私が普段使っている他のブランドのスキンケアとはまた違う香りっていう感じで、普段忘れちゃうんですがエピステームのアイテム使うと、そうそうこういう香りだったなって思うような香りです。分かりにくい。
そうエピステームはどこだっけ、ロート製薬だっけ、そうそうロート製薬のブランドで百貨店とかに入ってたりするやつで、ちょっとお高めではあるんですけど、私他のアイテムもちょこちょこ使ったことがあって、化粧水めちゃくちゃ良かったんですね。あとハンドクリームとかは美容家さんとかでも使われている方いらっしゃるみたいで、それもねすごい良かったです。乳液つけたので次目元用美容液いきたいと思います。今日はですねこちらのメルビータのものを使います。目元用の美容液もいくつか使い分けしてるんですが、今日はなんかね目周りをすっきりさせたかったのでこっちにしてみました。でこれは使う少し前に冷蔵庫に入れておくとひんやりしてより気持ちよく使うことができます。でロールオンタイプなので、こういう目の上のくぼみのとことかあんまりね強くはしない方がいいと思うんですけど、こうやって軽くマッサージをすることができます。あと、まあ、違うパーツですけど、私はこういう鼻の横とか、あと口角をちょっとこう上げるような動きとかにも使ったりします。なんかこれプラスそのマッサージツールとかってなると面倒でやらなかったりもするので、これ使うときはもうこれでね一緒にやっちゃいます。あとはこうやってなじませて、あと軽くこの骨のこのくぼみのとこをプッシュしたりとか、こんな感じでちょこちょこっとねやってます。じゃあ最後クリームですね。クリームはこの BA のものがまだありますのでこちら使います。エピステムの香り良かったですけど、やっぱ BA 買うと BA の香りいいなってなりますよね。スキンケアの香り最高です。匂いがついてるものが苦手っていう方もいらっしゃると思うんですけど、私はね自分の好きな香りがついてるスキンケアっていうのがやっぱり一番好きですね。もう使いながらその気持ちがめちゃくちゃ癒されるというか、なんかパパッとつけて終わらそうって思わずにちょっとねこう丁寧になじませようかなっていう気分になれるので、そういったところもねすごくいいと思います。あでもやっぱりハリ感に関しては、まあ、シートマスクもあれですけど、やっぱこのクリームはすごいですね。プリッてしますお肌が。はい、というわけで今日のスキンケアこんな感じで完成です。自分一人でねスキンケアしてるとどうしてもこう手の動きとかも早くなるし、パパッと済ませてしまうこともあるので、スキンケア動画撮ることによってねゆっくりねケアすることができるので、私にとっても結構いい機会になっています。なのでまたね新しいアイテムを投入したタイミングとかでスキンケア動画はちょこちょこアップしていきたいなと思っています。一応ね今日のメインアイテムはこちらのシートマスクだったんですけども、マスクは本当好きでね、デパコス系だったりとかドラッグストアで気軽に買えるものだったりとか、韓国のブランドのねマスクだったりとかいろいろ使ってますので、これもまた皆さんのおすすめアイテムなんかあればぜひコメントでシェアしてください。今日も最後まで見てくださってありがとうございます。また次の動画でお会いしましょう。あいかでした。